今日はですね、黒松持ってきました。じゃじゃんと KRM の3番でございます。はい、目切りして2番目が伸びてきた黒松なんですけれども、中の針がね、そろそろ外さないと手が入れられなくなっちゃうんで、早めに外しておこうかなと思います。はい、早速やっていきましょう。今日触っていくのはこちら、じゃじゃん、 KRM の3番でございます。はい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 、じゃーんと錦松ですね。昨日夜雨降ったみたいで表土幹肌濡れておりますが、結構いい感じなんですよね。錦松の荒れた幹肌もしっかり出てきてる状態で、さらにミニっていうね、これぐらいの葉っぱの長さで止まってくれたら最高なんですけどね。まだまだこれから成長すると思うんで、しっかり伸びてくると思います。去年の葉っぱはね、これぐらい伸びてるんで、まだまだ全然伸びると思います。はい、もう9月に入ったんで、去年の葉っぱ取ってもいい時期なんですけれども、今日は針金外しやっていきます。これ巻いたのはね、去年ですね。去年巻いて、これ外したのはなんでだっけな、なんか理由があって外してそのままにしてる状態。他にもね、いっぱい針金巻いてあるんで、これそろそろ外していかないと、これ2番目たち結構な数あるんで、これが全部バッサー伸びてきたらもう手が入らなくなっちゃうんですよね。なので早めに外していきましょう。失礼、画面揺れちゃった。はい、外していきましょうというのが今日の課題でございます。しっかり、もう肩ついてるかなと思うんですけどね、さすがに1年くらいかけてると思うんで大丈夫だと思うんだけどな。外してみて、まあ肩がついてるかどうか確認して、もうあとはね、引き下げるとか、一本一本枝を巻く感じじゃないと思うんだよね。この先端をちょっと掴んで支点にして、この下土台とかボディとかとつなげて、この引き寄せるみたいな、針金一本で引き寄せるとか、そういう感じの枝の調整になってくるのかなと思っています。はい、じゃあどっから取るとかも考えもなしにただ切っちゃったな。とりあえずガシガシ切ってガシガシ取っていくか、そういう作戦にしましょう。とりあえずガシガシ切っていきます。はい、ガシガシ切っては見たものの、あまりね、この刃が入るような場所で簡単に切れるようなところっていうのは少なかったんで、もうここからね、ガシガシ外していきます。針金ね、いっぱい巻いてあるんで全部外します。はい、針金外すことができました。結構時間かかったぞ。はいはいはい、針金ナッシングです。はいはいはい、いやー、よかったよかった、無事に外すことができました。こんな感じね、意外にね、食い込みとかもなくてギリでしたね。ギリギリ取れたって感じ。マジでこのタイミングじゃなかったら危うかったと思います。で、もうちょっとね、枝調整したら少しずつ形も整ってくるんじゃないかなと思います。今はまだまだ、ちょっとね、ざっくりしか枝振ってないんで、
今年の 枝の振り方みたいなのをやればもうちょっと綺麗に整うんじゃないかなと思います。あとはね、この辺が充実してくればバッチリかな。この枝とか下げてもいいしね、芯にしないで、芯にしない、芯にするつもりで上げてたんですけど、樹高も結構高いんで、もうこのまま下げちゃって、この辺の横の枝の位置にしちゃって、ちっちゃく三角作っていくっていう形にしちゃっても面白いかなという気がします。去年の葉っぱ抜いちゃうか、可能の限り抜いていきます。去年の葉っぱね、こういうやつ、トンと、こういうやつ、たまに去年の葉っぱと葉っぱの間から今年の芽が出てる場合があるんで、そういうやつはまあ無理にね抜かないようにしようかなと思います。気をつけながらちょっと去年の葉っぱ抜くことにチャレンジして、してみます。はい、去年の葉っぱ抜き完了しました。昨年葉は一応可能な限り抜いときました。じゃじゃん。はい、これとか去年だね。まだね残ってるところ多少あるかもしれないですけど、一応見つけたところは全部取っときました。はいはいはい。あ、こういうやつね、こういうやつが残り物、綺麗に取れてないやつ。まあこういうのもね、見つけ次第ちょんちょんと取っていけばいいかなと思います。で、ただ目数が多いところあるんで、多少目かきしてもいいかなっていう気もしています。やってて思ったのは、これね、挿し枝ここなんですけど、これの一番先端吹いてきてないですね。2番目がここ目切りかけてるんですけど、ここ吹いてきてない。一応去年の葉残してはいるんだけど、芽吹かない気がするなぁっていったところ。ここ芽吹いたらねバランス良かったと思うんですけどね、もうちょっと、残念、残念だな。上から見たらこんな感じでございます。これぐらいで葉っぱ止まってくれたらなぁ、最高なんだけどな。さすがに無理か。これぐらいの葉っぱの長さの黒松ないか。八つぶさ系黒松とかじゃないと無理かな。はい、一旦こんな感じになっております。 KRM の3番錦松ですね、黒松の錦松、今こんな感じになっております。またここからねバッサーと葉っぱ伸びてくると思うんで、ある程度伸びたらカットしようかな。カットしてもいいし、そのままほっといてもいいしね。来年も目切りするんだったら力つけるためにほっとくって言ってものも一つの手かなと思います。じゃあそんな感じで、本日は KRM の3番の針金外しとフルバッテリーやっときました。以上です。はい、ということで、KRM の3番作業完了いたしました。だいぶすっきりしましたね。いやー、このタイミングがね一番綺麗な気がする。あと静止したいですね。針金かけて枝ちゃんと振り直したらもうちょっとね形かっこよくなると思うんですけど、あと今雨降って濡れてるんで、幹肌がちょっと見た目いまいちなんだけど、乾いたりしたらねしっかり、黒松の幹肌見えるようになったらもう少し見栄えも良くなるかなと思います。乾いた上で枝も綺麗に静止したらって感じかな。はい、ちょっと今ね枝がいまいちで、差し枝吹いてこなかったんで、この部分吹いてこなかったからちょっとバランスが崩れたというか取りづらくなったんですけど、まあまあまあ今ある枝でどうにかして作っていこう、つけていければなと思います。じゃあそんな感じで本日の作業以上でございます。ご視聴ありがとうございました。皆様盆栽楽しんでください。バイバイ。